皆さんこんにちは、ホリテンドラムスクールの堀田亮斗です。本日は質問いただきました。ライブでドラムソロをやることになってしまったのですが、何かいい感じのフレーズはありませんかということなんですけど、あります。アクセントの定番フレーズ33334のフレーズってあるじゃないですか、まあ、なんかこういうやつ、まあ、これってあの音のまとまりは16分音符でこのまあ、たこ焼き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 なんですけど、まあ、それを、3つずつたこぱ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 たこ焼きたこぱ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 たこ焼きっていう感じで、3つずつ取ったフレーズが、まあ、この33334の、まあ、ポリリズムと言われるね、フレーズなんですけど、これがドラムソロをやったりとか、まあこうね、短めのなんか曲間のドラムソロをやったりとかするのに、まあ、すごい最適なんじゃないかなと思うので、まあ、今回ご紹介をさせていただきます。まずね、あのハイハットに使うとなんか始まりっぽいんですよ。なんかそのままバスドラを入れるとなんかそこから何かつながっていく物語が始まっていきそうな感じ。ゆっくりとなんかちょっとこうスネアソロっぽい感じ。このタムに移動するとなんか手数が多く見えるし、でそのままフロアタムに行くとなんかジャングルビートっぽい感じ。に足を寄せて、でそのままシンバルとかに行くと、なんかちょっと盛り上げ系フレーズで、そのままなんかぐちゃぐちゃぐちゃってこう何かき回ししてもありですよね。ドラムソロやりますってなった時に、例えばこうだいたいこの33334フレーズでバスドラをキープしてやると、ソロをやるのに結構適してるのかなと思います。まあ、僕やる技としてはスナッピーをオフにして、やるっていうのもよく使います。まあ、ちょっとしたこう、ね、フレーズとかやるときは、まあ、この33334をまあ活用できるといいんじゃないかと思います。はい、そんな感じで本日もありがとうございました。さよなら。